まあすぐそこですよね。ルーラーできないからな、巡るんなら最後の鍵取ってからにしたいんだけどな。あれだな、目光ってんじゃねえかお前。今日おい任せた、やるくらいか。あ、割と強い。ローズ台風強っ。いやーローズ台風強いですね。びっくりしましたよ。グレイグのレベル、俺のレベル上がるんだ。お前はいい。ここかな。お前じゃねえ。あ、宝箱がある。あ、ってことはこいつか先輩弁護士。我シストも海底の方の守り魚なり、この書を引き継ぐ若魚よ。若魚でいいのかな。魚眼を開き真実を見定めよ。乱暴者の海賊でね、仲間の船からも通用されたこの俺が返しに来たのはおやすさんのおかげだ。感謝してるぜと。いやー、ゲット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 、ほらどんどん仲間を集めちゃおう。スラボールでもハイラボールでもやられられられ。じゃあ次は、ね、北のどっちだろうね。スライムのとこかな。えっ、じゃあ船を降ります。なんかいるな。よし、ウルール昆布っつね、喉の痛みに効く海藻が生えてんだ。おいだ、それと取りに来たんで。人魚ってのは歌うのが商売だからよ。喉大事にしてっから、ウルール昆布は引っ張りだこで。にゃーん、だって喉の痛みに苦しんでる人魚のためにウルール昆布を開けてほしいだ。うん、たんと持ってけ。おいら気前の差が自慢ねんでね、人魚助けのためならケチケチしねんね。うるうる昆布をなぎむら村とやらで喉の痛みに苦しんでる人魚に届けてやれよ。近かったな。なんか上に微妙に無人島あるんだけど、 なんだあれ。この上、橋が崩れている。あれ？うん。どうやって行くの？いい。あの木これ連れてこい。あ、乗れるやつ。討伐モンスターリスト。ムーンキメラ天聖。ああ、おうおう。どうやって行くんだ。やっぱ乗れるモンスターがいる。あ、いる。お前たちだな、ガーディアン。キラキラ光ったガーディアンがきっとどこかにいる、きっといる。あ、いたザコには強いんだぜ。ドラゴンの角。乗ります。
サラマンダーよりずっと早い。いいな。やったぜ。なんとメタルのかけらを手に入れた。小さなメダルだよ。飛びます飛びます。これ戦った。動物のスペアリスト、フライングデス、スターキメラ、ヘルズクロー。こいつフライングデス。ゾーン、お前じゃねえゾーンに入ってほしいのはお前じゃない。お、かわしたね。ブラッドレディ、バギマイ。光の石、よし。あれブラッドレディだったよ。もう二度とこの島には近寄らねえからな。なにムラムラにゃん。なぎぶあった。あ、晴れやかな顔、うるうる昆布ゲットだね。それうるうる昆布、私それ欲しい、うるうる昆布ください。ああ出る声が出るね。あれないほど喉うろたえるよ。すごいね旅人さん、奇跡だよ。あ、嬉しいね。また私歌歌える。ララララ、一番嬉しいのは一緒にいてくれたボヤ兄ちゃんと俺が言えることね。あの子必死で私かばってくれた。勇気ある優しい少年、私にね見直しました。ランランラー、ありがとうな旅人さん。おかげで人形さんの声が出るようになったさ。人形さんの綺麗な歌声、あれ聞いたら村に伝わる一切が本当に正しいかわからなくなっちまった。だほら決めたさ。大人の言うことを鵜呑みせず、正しいか自分の目で確かめようって思ったさ。俺あげるさ、一皮むけた男のとっておきの一品ださ。メタルのかけらさ。ふんふんふん、ランランラン。ありがとうさ、旅人さん。嬉しいね。人魚さんの喋り方独特だな。あの喋り方で俺言われた時は胸がキュンと苦しくなったさ。恋してしまいそうだったさ。いや、新しい恋の物語始まるよ。お、大砲が。ってことはお前か。犯人はお前だ。いやいや、お久しぶりですな。大砲バーバーに。タコツボ、音の出るタコツボが欲しい。あ、大砲をタコツボと勘違いしてたのか。わしの大砲をタコツボと愚弄するか。夫が残した大砲を博物館に展示するほどの品だと目をつけたのはなかなかお目が高うございます。よいじゃろう、とびきりの品は授けてやろう。ウミガメ館長に渡してやろう。別にここ来なくてもさ、最後の砦行ったら腐るほど大砲あった気がするんだよ。海の怪物たち、人魚。一般的に上半身が人間の寄せ、魚のひれ。セイレーン、決して声をかけてはいけない。死の眠りにつくだろう。にゃーん。じゃあそろそろムーレアに行く時が来たか。ムーレア、ムーレア。東京大帝国。持ってきたよ、亀仙人の亀さん。お待ちしておりました。タコツボですかの。おお、まさにこれじゃ。巨大タコツボ。逮捕と言われる人間の武器。鉄の玉を飛ばす大きな音が鳴る。
ほほ、人間はタコツボさえも武器にして戦うのですな、と戦いを好む種族と聞いておりましたがね。奥深いですが、ささやかではありますが感謝の気持ちです。大臣の槍のレシピあげちゃう。オセアノススピア。そして裁判の結果を見に行こう。逆転裁判始まるよ多分。多分ね、ムキムキマッチョマンに話したら教えてくれたと思うんだけど、先に宝箱取っちゃったからその話聞けなかった感がねあるんだよね。お待ちしておりました。はい、そうですか。先輩の姿はなく、先輩はきっともうありがたく使わせてもらいますわ。右脇腹誤ってかじってしまった傷害事件を弁護する時の判例はありました。えらい細かい判例残ってんな。トロなしマグロはサメも食わない事件。マグロでいうところのトロのように最もうまみのある部位を失った魚は捕食対象になりにくい。大抵のお魚の右脇腹はマグロでいうでトロのように非常に美味で貴重な部分となれば、むしろ原告は命の危険にさらされる機会が減ったことを感謝すべき。なんと見事な判例なのでしょう。トロなしマグロはサメも食わない、勝訴間違いなしです。裁判長、異議あり。どうなった？うん、悩ましい。無罪ってならないの？まずはオラさん、完璧な判例です。なんだ、結果は出ないの？結果出ない感だね。よし、砂漠のバラ取ってきたよ。これが砂漠の幻の花、水晶で作られたバラだったなんて。自然が生んだ芸術、私に見せたかったのね。大地から芽吹いた命の力が花開いたように思えるわ。彼の声が聞こえてくるみたい。またこっちには来るなってね。あなたのおかげでもう少し頑張れるわ。幸せの帽子あげちゃう。この帽子かぶったらよかったんじゃね。生きること諦めないわ。思い出がある限り私は生きていられる。そしてあとはこっちだ。到着。取ってきたぜ賢者の石。おお、戻ってきよったか。これだよ、これ。それは賢者の石じゃ。見つけてきよって。うん、お宝を見つけたのはお前さんじゃ。これはお前さんのもんじゃよ。わしはさあ取ったんじゃ。仲間たちが一番の宝だとな。ワンピース。よし、無理難題にもかかわらず、叶えてくれたお礼にとびきりのご褒美じゃ。ミスリル装備、作れるようにしてやろう。あった魔剣士。いやー、普通にあった魔剣士のレイピア。ミスリルヘルム、ダンシングベイル。あった魔剣士。よし、とりあえずまあパッと終わらせれるね、クエストたちは終わらしたから、とりあえず魔剣士作って、メダル、メダだ、メダ。どこだ、どこでもいいわ。キャンプ。魔剣士、作れない。レッドアイ型。もう何このサンドデマぐらいさ、レッドアイ買うとこメダ状だぜ、もう。なんだこれ。300ももんやポイント。売ってる？サマディ城下町に売ってんなら買おう。うん、買おう。
さ、魔剣士のレイピア売ってるっつってたからね。あった顔作るより全然いいやダジャレのためだけに買うのっていう話なんだけど、薬草はもういらないです。行くぜメダジョー、メダジョー、メダジョー、メダジョーダジョー。なぞなぞ、どれどれ、大正解。もしかしなくても魔剣士のレイピアな。魔剣士のレイピア持ってると魔剣士って気合が入って負けたくない気持ちになるんだよ。自慢のなぞなぞ解かれちゃった。今回は私の負けだよ。だから小さなメダル5枚あげちゃう。ポッポン。まだまだ修行が足りない。さあ報酬をいただこうではないか。おや参られましたな。6枚持っておられますぞ。どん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 、刃の鎧あげちゃう。刃の鎧だ。ダメージ反転しそう。次は奇跡の、あ、来た奇跡の剣。割と遅かったな。だいたいクリア前にもらえる装備なんだけどな、奇跡の剣って。で、だいたいそれでクリアするんだよね、奇跡の剣。さあ、刃の鎧の強さは 50% で受けたダメージを跳ね返す。どれくらい返すのか教えてもらいたいですけどね。77まで反射率は増えません。一応守備力だけ見ると上なんだよね。ぶっちゃけ俺魔法をあんま使わない。回復魔法の方が使うよね。叩き直して装備する。とりあえずね、せっかくここ来たんだしね。買っとくか、100個ぐらい。お金持ちいい。いや、ちょっと待って、メダチョコ、メダチョコ。愛犬をね、全部3個はキープしとく。竹の愛。まあまあ、もしゴミになったとしても気にするな。わざわざ買いに来る手間の方が。よし。打ち直し。ね、結構まずはこれ一応最強装備だったね。うわー、3.5 か。刃の鎧はね、これ意外に守備力高い割に難易度低いな。カンカン、カンカンするよ。燃えろ燃えろ。お、逆に怖い。 B だもんねこれ。逆に怖い。怖っ。あ、これ、こんなんもう無理や。膝も半分半分半分。特技手加減打ちでぴったりぐらいだね。ほら、2倍打ち。もう全部手加減だな。やめて。ほら、そういうのはやめて。なかなかいいじゃねえんだよ。
あー3いけたなこれ。帽子タカハグメタベスト、リンネのタティ、プラチナヘッドハンサムスカーフ。なんだかんだで脳筋さんいい装備持ってんな。サザンクロス、まあ行ってみますか。これはだいぶ燃やさなきゃダメだ。半分、あ、減るのが半分か。じゃああれだな、乱れ打ちよりも超4連の方がいいかな。全然ダメ、届かないかな。乱れ打ち、集中力が 1.5 倍、会心率アップ。よし、悪くない。4、3倍、3倍、うわ行き過ぎたか。よー、消費集中力半分、もう刻むしかないね。鉄火源、鉄火源ノーマル、どうだ。よし、まあまあプラス1か2ぐらいはちょっといいか。2は欲しかったけどしょうがない。もうちょっとレベル上げなきゃダメだな。あー微妙、結構金かけてこれは微妙だぜ。いい加減このヌスットのグローブを鍛えるか。これ確か確率増えたよね、盗む確率。ほら 5% まで増える。 5% 増えりゃ結構なもんだよ。しかも序盤の装備だもんね。手加減、冷やし込み、手加減打ち、あ、パーフェクト、あり余ってるわ。いやーもう低レベルは余裕だな。大成功。ネスットのクロムレベル3です。ジェネラルマント、ブーツがプラ3だ。マントも挑戦するか。当分この装備のような気もする。あーしかし 3.5 だ。やめだやめだ、 3.5 だ。サザンクロスはね、なんかちょっとそろそろいいブーメラン来る気がする。ハグメタのベスト高い。まあずっと悪魔の爪装備してるし、攻撃7しか増えないの。じゃいらねえ、打ち直した方が強いんだけどな。わざわざ打ち直すかって言われると結構疑問だね。やつも多いわけですよ。ちょっと待って、自分の呪文耐性、仲間全員のブレス、これちょっとちょっと性能落ちるな。自分だけ買わなくてよかったな。じゃあ買わなくてよかった。種別上ぜマジックバリアだと思ったんだけど違うみたいだ。あ、マジックチャクラムとか持ってる。こっちの方が強いんじゃない？あ、そうでもないね。
マルティナミグラコスデストロイヤーメタスラタテデルカダールタテ、まあ飛び抜けて作り直さなきゃダメだなってやつはないかな。ナリキンビスト、メダジョの制服3つ目、戦姫のドレス、これも 3.5 なんだよな。ラスボス前に挑戦して失敗したんだよな確か。デルガドールメ、守備力10も増える。今のやつのもうガレ1しか増えねえじゃん。今のやつもこれプラゼロだからね。いや今プラ1ができたのか。飛び抜けて作らなきゃいけないやつはないな。よしとりあえず OK だ。裏ダンジョン行ったらそれなりに装備も見つかるだろうし、よしとりあえず一遍セーブしとくか。よっと、とりあえずねこれだね。やっぱグロッタの町の南だな。他に行くわけがないんだら、他全部行ってからこれ行くのとどっちがいいんだろうな。まあいっか、何にもしてねえけど、なんだろう、更新されてるかな。はーい。